これが綺麗に。ここに押さえつけて釣り上げるみたいな。縦に伸びていくの。あれ、いたら足離したらあかんね。このグレーは置いておいて。全室、そしてここの横にね、もう一個先と同じようなぶっ刺すところがあります。この黒いのは後ろの。黒いのペタペタ。フライシーンになります。この横に広げてください。このまま返して。ここ、もう動いて見えてるけど、マジックテープを止めていきます。1件目やったら一緒やで、しんどさ、針の、ところ、かっこいいところか。ここにランタンとかぶら、このままでいい。あ、不够呢。それそれ、ほどくほどくやつ、いけると思う。線のとこまで、あ、
繋がってない。これあのテントの中入ってるよ。テントの中に あとはあそこにある機械に持ってもらおう。わかる？パチチチチ。わかった。ノンアル、どっちでもいいよ。じゃあ、ホールフリーの方が2本あるから、あ、じゃあ2本あるから、うん、そっちこっちのないか、うん、どっちでも好きな方、うんうん、好きな方だよ。最後お疲れ様でした。お疲れ様です。乾杯。はい、いただきます。ゼロ行くね、うん、まあ、うまい。単純にうまい。今日はカレーのみです。いただきます。どうでしょうか。うん、いけるいける。うん、おいしい。甘い。うまいね。うん、お子様起きてんの。うん、かぼちょっとだけペッパー入れたよね。かぼちゃがいいか。うん、甘みは。うん、これは。うん、もう12月入ったらめっちゃ寒いな。行けるんだ。まあ汗だくの人おるけど横に。うん、暑いの。それ正解。わかる。なんかあの、うん、魔女の料理みたいな。ちょっともうちょっとおしゃれにやるつもりだったんですけど、火の勢いがすごすぎて。火強すぎる。あっち熱いな。ほらな。ちょっと待って。焼きリンゴ、もう一回火にかける。もういい。嫌だってるやん、もうしんどいから嫌だってるやん。食べたいな、せっかく作ったの。口に入れるとかなんかマクドナルドみたいな味。マクドナルドのアップルパイの味。
I just